カフェのテラス席、それは都会の焚き火。人が行き交う街の中でも自然のぬくもりを感じられる場所はある。太陽の光や風を感じながら過ごすだけで体がリズムを取り戻すから。コーヒー片手に外の席でぼんやり過ごす。それだけで頭の中のノイズが不思議と静かになる。アウトドアは遠出じゃなくてもいい。街のテラスがあなたの日常の焚き火時間になる。